wish that I could find somewhere that we belong. What I gotta sell to get on? Every single bag I blow till I'm so numb. I never tap out till it's gone, till it's gone, gone. Trying to make something beautiful from my problems. Ain't no check you can stand on me. I could check my intensity. To the neck, to the death of me. To the death of me, yeah. Somebody out there can be strong as long as I do. Somebody out there picking up every color I do. If I say I'm not treating me like a fool. Somebody out there can be strong as long as I do. A cold suit, young girl tryna OD, yeah. Off the field when she hold me, yeah. You know, but I wanna leave. Oh, oh. Ain't no price on my net worth. Can't tax when I sell work. You get there, but it's hell first. But it's hell first. Somebody out there getting rich off the dogs I do. Somebody out there picking up every dollar I do. Somebody out there getting rich off the drugs I do. All the drugs I do. Somebody out there picking up every dollar every I do. Every dollar I do. If I stay down, they'll treat me like a fool. Somebody out there getting rich off all the drugs. Somebody out there getting rich off the drugs I do. You wanted grand pulse and thirst traps. Remember you supported all my first raps. Before this was popping, let's reverse that. Love don't cost a thing, this is all facts. Missed calls from each other with no callbacks. Now you mad at sending texts in all caps. You been on my head, baseball cap. Love don't cost a thing, this is all facts. This is all facts, it's not what I'm used to. Won't get petty on the gram, cause that's what you do. It's not the world's business, I'm just talking to you. Thinking I don't pay enough attention to you. Had the world in my palms, I gave it to you. Fell in love and know her like she got the voodoo. She don't wear the pants in this, remember you do. Never thought she'd do that for the club, but who knew? I mean, like, who knew? No one saw this coming. Mean it's through from nothing. Where it all falls down, we should've started running. But we started something, then she said herself. If you don't give it to me, I'ma get it somewhere else. Why you want a grand pulse and thirst traps? Remember you supported all my first raps. Before this was popping, let's reverse that. Love don't cost a thing, this is all facts. Missed calls from each other with no callbacks. Now you mad at sending texts in all caps. You been on my head, baseball cap.皆様、本日は湘南ベルマーレ2020シーズン新体制発表会見にご出席いただきまして誠にありがとうございます。
本日株式会社パイロットコーポレーション様よりご来場の皆様にパイロットコーポレーション平塚事業所で制作されたドクターグリップ4プラス1を記念品としてご提供いただきました。ぜひ皆様湘南ベルマーレなどのご取材時などでご利用ください。まもなく2020新体制発表会見がスタートいたします。今しばらくお待ちください。皆様こんにちは。本日は湘南ベルマーレ2020シーズン新体制発表会見にご出席いただきまして誠にありがとうございます。本日司会進行を務めさせていただく湘南ベルマーレスタジアムナビゲーターの三村ロンドです。皆様よろしくお願いします。早速ですが本日の会見の流れをご説明いたします。まずは事業説明を行います。続いて新ユニフォーム2020シーズンのユニフォームパートナーの紹介、そして新体制発表会見となります。会の終了後には懇親会がございます。このワンフロア下1階下の4階不要にて行いますのでどうぞ皆様ご参加ください。それでは事業説明に移ります。まずはじめに株式会社湘南ベルマーレ代表取締役社長水谷直人より20周年事業についてご説明させていただきます。皆さんこんにちは。湘南ベルマーレの水谷でございます。本当に今日はお忙しい中3連休の頭にもかかわらず皆さんご来場いただきましてご参加いただきまして本当にありがとうございます。今あの司会の、ロンドからありましたけども、私の方であの20周年事業今年20周年なんですね。湘南ベルマーレあの湘南になりまして、2000年からでございますので20周年です。で、ちょっとだけ、その当時と今を比較させていただきますと、2000年の時のシーズン平均入場者数は、4981です。それが昨年は、12381というふうになってますので大変入場者数も伸びてきております。合わせて、この機会でございましたので2000年の時のイヤーブックを見ますと、オフィシャルスポンサー書かれているんですが、19社の方にご支援いただいていて、今年2019年ですね、昨年ですけども昨年のイヤーブックの、オフィシャルパートナーというのは、145社と、大変にあの、この20年で成長してきているのかなというふうに、感じております。そして、売上高も、2000年の時が7億9000万円、約7億9000万なんですが、昨年今年の3月の決算で多分25億が見えてきているということで、数字だけで言いますと、大変成長してきていると。これも、選手も頑張ったというのが背景にありますが皆様に本当に支えられて、
支援者の方に支えていただいてこの20年があったんだなということを改めて感じております。まあ、そんな話を実は昨日練習始まる前に選手たちと少し話をさせてもらいました。そのことに感謝をして思いを馳せながら我々活動を続けなくちゃいけないねという話をさせていただいております。それではちょっと1枚めくっていただきまして、今年20周年なんですが、この20周年をどのように取り組もうかということを文字にさせていただいております。2020シーズン20の地域と共に未来へつなぐ20年目にしたいというふうに考えております。支えてくれた人たちに感謝を、そして未来を担う子どもたちに夢を、そしてホームタウンをもっと元気に明るくしたいなというふうに感じています。で、我々ユニフォームを許させていただいてますが、楽しめているか、これを本当に忘れないでいきたいというふうに思っています。を合言葉に人を、世代を、地域を、企業を、スポーツを、そして過去と未来をくっつけると、くっつけるというような年に1年間にしたいというふうに考えております。1枚めくっていただきまして、こういうようなイメージですね。人、企業、時間、過去と未来ですね。そして地域、今実はその20周年で20なんですけども、9市11町の、ホームタウンで活動してますので、これもまた、たまたまなんですけども20ということで、この20をつなげたい。そして我々スポーツを、なりわいとしてますので、スポーツでつなげていきたい。で、世代を、よく J リーグで、平均の、入場者の年齢が、高い高いというふうに J リーグの人、発信をしていますけども、そうではなくて、まあまあ少子高齢化というのはもう時代の流れでございますので、その、年を召された方も普通に楽しめるスポーツの空間を作って、その人たちが孫と一緒に、子供と一緒に、子供方すると大人と一緒に、親と一緒に、おじいさんおばあさんと一緒に活動ができる、そういうようなくっつけるというのも、3世代4世代の絵も描いていきたいなというふうに、考えております。では具体的にどのようなことをしていこうかといいますと、1枚めくっていただきまして、恵まれなくなってますね。はい。あ、次ですね。はい。あ、どうぞ、次。はい。このようなことで、何かこの地域の子どもたちにスペシャルなギフトも今考えております。何かもう本当にこの地域の、小学生たちに何かを提供したいなと、ものでも、提供したいなというふうに考えております。これ、関係各所と今、ご相談、協議をしているところです。それと、ギネスに挑戦したいなと。せっかくの20年ですので、それを何かメッセージとして発信したくて、ギネスに挑戦したいというふうに考えています。またこちら湘南体操ということで、ラジオ体操じゃないんですが、何か体操を考えたい、これ今ライザップさんと一緒に考えているところでございます。音楽も一緒に何かみんなで運動ができないかなというふうに体操を考えております。で、これ50周年の時もやったんですが、公式の、ウェブサイトリニューアルを今、考えておりまして、近々、これを皆さんに、ご披露できるんじゃないかなというふうに、考えております。そんな、はい、そんな20年目を、迎えるんですが、次の20年に向けて、次の80年、100年に向けて、取り組んでいきたいと、いろんなことに取り組んでいきたいんですけども、我々少しスポーツ界はまさに今、デジタルということを取り入れてきているような時代になっているんですが、我々はなかなかそこに、たどり着けていなくて、そこのことで実は、今年、大変ありがたいことに、KPMG コンサルティングさんと、一緒に、デジタルイノベーションパートナーということで一緒に、仕事をさせていただけることになりました。大変感謝を、したいというふうに思っています。我々が持ってないノウハウ、知見を、ぜひ我々にご提供いただいて、一緒に、この地域を明るく元気にする取り組みを、デジタルを通じて、やっていきたいというふうに考えております。まあ、ご存知の方たくさんいらっしゃるかもしれませんが、KPMG さんは世界的な、コンサルティング会社でございまして、そんな中で実は、ちょっと伺ってますと、アヤックスとか、アーセナルとかトットナムとかローマの、クラブの、コンサルも、やられている実績がございます。そんなことを我々とも、ぜひ教えていただいて、我々ができることから、そんなことを取り組んでいきたいなというふうに、考えて、ております。それでは少し KPMG さんに映像を作っていただきましたので、ちょっと皆さん両サイドの、スライドを見ていただけると、映像をご紹介させていただきます。
はい、このようなイメージで、一緒に、歩ませさせていただきたいというふうに考えています。今日はあの、KPMG コンサルティングの、宮原社長にも、お越しいただきましてご紹介させていただきますが、宮原社長はあの、浦和高校サッカー部のゴールキーパーの出身でございまして、メディアの人皆さんご存じだと思いますけども、村井千山も浦和高校のサッカー部のゴールキーパー出身なんですね。そんな流れもございまして大変サッカーに造詣の深い社長に来ていただきますのでご紹介をさせていただきます。宮原さんよろしくお願いします。皆さんこんにちは、ただいま、過分な、紹介に預かりました、KPMG コンサルティングの、宮原と申します。昨シーズンは、本当に熾烈な、終盤戦を戦い抜き、J1 残留戦を制せられたこと本当に心よりお祝い申し上げます。我々 KPMG コンサルティングは事業変革、テクノロジートランスフォーメーション、そしてリスク&コンプライアンスの3分野においてサービスを提供しているグローバルにネットワークを持つ総合コンサルティングファームでございます。今シーズン、先ほど説明ありましたようにデジタルイノベーションパートナーとして湘南ベルマーレ様をご支援させていただくことになりました。どうぞよろしくお願いいたします。さて今世界のスポーツビジネスにおいてデジタルテクノロジーを活用したいろいろな取り組みが盛り上がりを見せています。皆さんご存知の通り臨場感あふれる試合の様子をですね、スマホのようなデバイスで皆さんが楽しめたり、現金や紙のチケットを持たずにでもスタジアムで観戦を楽しめたり、いろいろなイノベーションがすでに始まっています。 KPMG グループはですね、グローバルにおいて特に欧米市場においてデジタルテクノロジーを活用したスポーツビジネスのイノベーションをたくさんご支援させていただいています。先ほど水谷社長からもご紹介がありました通り、オランダのアヤックスのホームスタジアムではスマートスタジアムプロジェクトのストラテジックパートナーとして中核的な役割を果たしています。またテクノロジー以外においてもエースローマや、アーセナル FC といったですね、多くのクラブチームに対してサービスを、さまざまなサービスを提供しております。また国内においてもデジタルトランスフォーメーションの戦略の策定もしくはデジタルテクノロジーを活用した業務変革、さらにはですね、最近では e スポーツに参入しようとしている企業や大会を運営しようとしている団体様に対しても e スポーツアドバイザリーサービスを提供したりなどもしています。これらのノウハウや事例をもとに、また今起きていること、もしくは世界で起ころうとしていることを国内外において調査を実施し、それらをインプットとしてベルマーレ様と共にですね、どんな施策が当てはまるか、どんな施策が有効であるかということを一生懸命考えていきたいというふうに思っています。もちろんスタジアム環境のですね、制約もございますので、今すぐできることとまた将来やりたいことの区別していかなきゃいけないというふうに思っておりますが、短期中長期的な視点でですね、それらの施策を描いていきたいというふうに感じています。我々もですね、提案をしているデジタルイノベーションのターゲットはチームや選手の強化ということではなく、先ほどのビデオにもありました通りファンエンゲージメントの強化です。ベルマーレ様とファンとのタッチポイント、接点を数多く増やし、またそれを深めることによってファン体験、ファンのエクスペリエンスの向上の実現に向けていろんな施策を展開していきたいというふうに考えています。それらの施策の実施過程においては、この図にあります通り一般の企業様や大学等を巻き込んで
オープンイノベーションの企画や運営を支援し、さらに湘南ベルマーレを中心とする全てのステークホルダーとのイノベーションエコシステムをですね、形成を促進していきたいというふうに考えています。先ほどのビデオにもありました通り、また水谷社長のお言葉にもありました通り、我々コンサルタントとして湘南ベルマーレ様のクラブスローガンである楽しめてるかということをですね、大切にして、いろいろなチャレンジに対して皆様と共に取り組んでいきたいというふうに思っています。で、本当にこの、デジタルイノベーションパートナー楽しみにしています。ぜひ今後もよろしくお願いいたします。宮原様、ありがとうございました。 KPMG コンサルティング株式会社様には、デジタルマーケティング領域での支援のほかに、湘南ベルマーレの e スポーツ事業についてもご支援いただきます。今シーズン、湘南ベルマーレ所属の e スポーツ選手が着用するユニフォームの胸部分に広告を掲出いただきます。またビーズ株式会社様には、鎖骨部分に広告を掲出いただきます。湘南ベルマーレの e スポーツは2020年、この2社によってご支援いただきます。所属の2選手はこの後新ユニフォーム発表会にて登場いたします。それでは2020シーズンユニフォームパートナー発表会に移ります。モデルとして登場した選手をご紹介いたします。まずはファーストユニフォームを着用していますのは山田直樹選手です。そしてセカンドユニフォームを着用していますのは金子大輝選手です。ゴールキーパーファーストを着用しているのは富井大輝選手です。ゴールキーパーセカンドを着用していますのは後藤正明選手です。またゴールキーパーサードは後ほど新加入選手の堀田大輝選手が着用いたします。ユニフォームのデザイン発表に先立ちまして、2020シーズンの湘南ベルマーレをご支援いただくユニフォームパートナーをご紹介いたします。まずはユニフォーム胸スポンサーは株式会社三栄建築設計様。三栄建築設計様よりコメントをお預かりしておりますので、ご紹介させていただきます。今シーズンも引き続きオフィシャルトップパートナーとして湘南ベルマーレをサポートさせていただくことになりました。弊社はコーポレートメッセージでもある同じ家は作らないを追求し、売上高1350億円を達成すべく全社員一丸となって突き進んでおります。目標を達成するイコール勝ちにこだわるということにおいては、弊社も湘南ベルマーレと同じです。私は弊社社員への年頭の挨拶として、目標を設定し即行動に移すことを述べました。目標を設定するということは、迷いがなくなり、また必要な手段が自然と見えてきます。たとえ行動する中で失敗したとしても、軌道修正をしていくことでゴールまでの道筋が明確になっていきます。昨シーズン、湘南ベルマーレはさまざまな面において厳しい状況にありました。個の力を高めることで、結果として組織力を強めることにつながると考えております。チーム全体で勝ちにこだわり続けることで、おのずと結果はついてきます。選手の皆さんは強靭な肉体を作り上げるべく日々鍛錬されていると思いますが、それとともにどんな状況下にあっても決して屈することのない強い精神力を持って戦い続けてくれることを期待しております。個を強め、組織を強め、目標達成に向けて共に頑張っていきましょう。今シーズンの湘南ベルマーレのさらなる躍進を記念いたします。続きまして、
ユニフォーム背中上スポンサーは学校法人産業能率大学様。産業能率大学様よりコメントをお預かりしておりますのでご紹介させていただきます。湘南ベルマーレの J1 残留おめでとうございます。産業能率大学一同この上ない喜びを感じております。昨シーズンの湘南ベルマーレは多くの困難がありました。今回の結果は監督をはじめ選手、スタッフ、関わる皆様の絶え間ぬ努力があってのことと思います。産業能率大学は過去16年にわたりユニフォームパートナーとして湘南ベルマーレを応援しています。同時にスポーツを通じた人材育成や地域貢献などさまざまな試みにも共同して取り組んでまいりました。昨年は産業能率大学サッカー部においても湘南ベルマーレ出身の小湊監督の下で関東リーグ2部で6位という成績を残すことができました。今シーズンもこれまで以上の飛躍を期待しサポーターの皆様、地域の皆様と共に湘南ベルマーレを応援してまいります。来春湘南ベルマーレと産業能率大学が共に喜びを分かち合えることを心より記念しております。続きましてユニフォーム背中下スポンサーは日本端子株式会社様。日本端子株式会社様よりもコメントをお預かりしておりますのでご紹介させていただきます。2020シーズンもユニフォームスポンサーとして湘南地域の方々をはじめサポーターの皆様と共にベルマーレを応援できることを幸せに感じています。昨年は厳しいシーズンとなりましたが最後まで戦い抜き J1 に残留できたことは大きな経験になると思います。今年は浮島監督のもと新しく生まれ変わった湘南スタイルで飛躍の年となるように期待しています。続きましてユニフォーム袖スポンサーは株式会社藤田様。株式会社藤田様よりコメントをお預かりしておりますのでご紹介させていただきます。2019年多くの苦難を共に乗り越えました。2020年湘南ベルマーレ20周年、藤田110周年、お互いの記念すべき年を歴史に残る一年に。今シーズンもさらなる高みを目指しサポーターの皆様と共に藤田は湘南ベルマーレを熱く応援してまいります。続きましてユニフォーム鎖骨スポンサーはライザップ株式会社様。ライザップ株式会社様よりコメントをお預かりしておりますのでご紹介させていただきます。ライザップは2020年も引き続き湘南ベルマーレと共に歩んでまいります。昨シーズンあの激戦を乗り越えたのもサポーターの皆様が最後までチームに寄り添い向き合った結果だと思います。ライザップもサポーターの皆様と一緒に応援と全力のサポートをしこれからの勝利の喜びを共有させていただきます。湘南の未来と発展にライザップはコミットしてまいります。そしてユニフォームサプライヤーは今シーズンも株式会社ウィーンスポーツ様のペナルティーブランドとなります。株式会社ウィーンスポーツ様よりコメントをお預かりいたしておりますのでご紹介させていただきます。湘南ベルマーレサポーターの皆様こんにちは。オフィシャルサポーターとして9年目を迎えることになりました。 J1 ステージでチーム、サポーターの方々と一緒に戦えることに喜びと感動でいっぱいです。ペナルティーは2020年も湘南ベルマーレを応援いたします。さらにデザインコンセプトも届いておりますのでご紹介いたします。2020シーズンフィールドプレイヤーファーストユニフォーム、こちらのデザインコンセプトは情熱の集結です。2019年の厳しいシーズンを乗り切った今こそ選手、スタッフ、サポーター、スポンサー、ベルマーレを愛する全ての人たちの情熱が集結するイメージを伝統の緑と青のひし形が回転しながら胸のエンブレムに向かって集結するスパイラルグラデーションで表現しました。そしてシンプルで同じデザインイメージが多い昨今のサッカーユニフォームに反してベルマーレらしく他にはないオンリーワンなデザインを採用しました。ナンバー、ネームもデザインも一新しております。フィールドプレイヤーセカンドはピュアホワイトをベースにランダムに広がるひし形のパターンを青から緑のグラデーションで左胸から肩に配置しております。ゴールキーパーファーストは
フィールドプレイヤーファーストのデザインをフラッシュオレンジで表現。湘南の夏の太陽をイメージしたカラーリングです。ゴールキーパーセカンドはフィールドプレイヤーセカンドのデザインをシアンブルーネイビーのグラデーションで表現。湘南の抜けるような青空をイメージしたカラーとなっています。ゴールキーパーサードはフィールドプレイヤーセカンドのデザインをブラックブルーのグラデーションで表現。深い海に差す光をイメージしたカラーリングです。素材には吸汗速乾性に優れ、 J リーグチームのユニフォームの中でも特殊した軽量性を持ったマイクロピケを使用しました。ストレッチ性にも優れ、ソフトな風合いが快適な着心地を生み出しています。サイドボディのパーツには本体以上にベンチレーション性に優れたバイアスピンホールメッシュを使用しました。さあ、それでは選手へお話を伺っていきたいと思います。それでは代表して山田選手、このファーストユニフォーム着用しておりますが、この2020シーズンのユニフォームデザイン、率直な感想を聞かせてもらえますでしょうか。そうですね、まず一目見たときにかっこいいなと思ったのと、身が引き締まる思いになりました。そしてこのデザインとコンセプトを聞いて、湘南に関わる全ての人の情熱ということを聞いて、何か今までとは違ったような、今までは自分たちが着ているユニフォームっていうイメージだったんですけど、みんなの思いがこもったこのユニフォーム、このデザインコンセプト、すごく今年もかっこよく出来上がっていると思うので、このユニフォームを着てみんなで躍動したいと思います。ありがとうございます。さあ、それでは選手の皆さんに今シーズンの決意、それぞれお聞きしたいと思います。じゃあ引き続き山田選手からお願いします。僕はもう5シーズン湘南でプレーすることは5シーズン目になりますけど、やっと自分の中では完全移籍で湘南ベルマーレの一員になれたので、さっきも言いましたけど、このユニフォームで自分がこのチームの象徴であるようなプレーをできるように頑張りたいと思います。じゃあ続いて富井選手、お願いします。僕は今年から背番号を1番に変更させていただいて、この1番の背番号に恥じないプレーをして、一つでも勝利に貢献できるように頑張りたいと思います。続いて金子選手、練習からチーム全員で湘南らしくプレーして、少しでも勝ち星を増やせるように頑張ります。後藤選手、お願いします。1年間制限金沢にレンタル行っていった分、その経験を生かして今まで以上にチームの勝利に貢献できるよう頑張ります。ありがとうございます。それでは引き続いて写真撮影に移ります。
続きまして湘南ベルマーレ所属の e スポーツ選手の登場です。今シーズン湘南ベルマーレ所属 e スポーツ選手が着用するユニフォームの胸部分には KPMG コンサルティング様、そして鎖骨部分には BWIZ 株式会社様に広告を掲出いただきます。 e スポーツ選手、スレッジ、ブルーズ両選手に今シーズンの意気込みをお聞きしたいと思います。それではお願いいたします。湘南ベルマーレ所属 e スポーツプレイヤーのスレッジです。今シーズンも、ベルマーレのユニフォームを着て戦えることを、また e スポーツの、専用のユニフォームを作ってもらえて本当に嬉しく思います。昨シーズンは、EJ リーグではベスト8、オンラインの大会ではベスト4と、自分の納得いく結果が残せない悔しいシーズンだったので、今シーズンは、その悔しさをぶつけて、結果にこだわって頑張っていきたいと思います。e スポーツ選手のブルーズです。今年も EJ リーグがあるということなので、いい結果を出せるように2人で頑張っていきたいと思ってます。皆様よろしくお願いいたします。それでは引き続き写真撮影へ参ります。ちょっとまだ大学生なのでちょっと硬いんで許しちゃってください。よろしいでしょうか。ありがとうございます。以上をもちまして2020シーズンユニフォームパートナー発表会見を終了させていただきます。この後は新体制発表会見に移ります。今しばらくお待ちください。
加藤さんの顔によるし叩きますよ、はい、いいっすか、見ます、じゃあいきますよ、叩きますよ、叩きますよ、叩きます、はい、叩きます、叩きます、
皆様、まもなく湘南ベルマーレ新体制発表会見を開催いたします。まもなく14時20分頃、もうあとまもなく、こちら、壇上にて新体制発表会見を開催させていただきます。今しばらくお待ちください。
皆様大変お待たせいたしました。それでは2020湘南ベルマーレ新体制発表会見を開催いたします。まずは2020湘南ベルマーレのオフィシャルスタイルサプライヤーが株式会社ベイクルズが展開するジャーナルスタンダードレディウム417エルフィスに決定いたしました。今シーズンは2ブランド共同開発のリラックス感あるセットアップスタイルをご用意いただきました。この後登場する新加入選手の着こなしにぜひご注目ください。それでは2010シーズン新加入選手とスタッフの入場です。皆様後方にご注目ください。湘南ベルマーレ新体制発表にお越しいただきまして誠にありがとうございます。本日は、日本協会の会長の所信表明だとかですね、あるいは高校選手権、他クラブの発表、いろんなものが重なっています。その中で、ベルマーレを選んでいただいて、誠にありがとうございます。私ども冒頭の事業説明でございましたように、20年目を湘南ベルマーレになって20年目を迎えます。この20年というのは本当にたくさんの方の情熱があって、支えてこられたクラブです。10年間は J2 で、苦しみました。次の10年は、6年が J1、4年が J2 と、やはり、上がったと思えば下がり、下がったと思えば上がりという、そういった非常に心配を皆さんにかけながら、昨年のように、皆さんをハラハラさせながらやってきたクラブです。そこにあるのはですね、やはり先ほども申し上げましたように、存続危機から本当に熱心に支えていただいたサポーター支援者の皆さんのおかげだと思っています。昨年清水に 6-0 で負けました。次の試合を 5-0 で負けました。この2試合ともですね、スタンドにいたお客さんがただ一人ブーイングをするわけではなく、ずっと拍手をして、選手たちがロッカーに戻るまで、拍手を続けてくださった。それがこの多分20年間のベルマーレの大きな成果なんだと思います。我々はそれに甘えることなく、さらに次の10年、さらに上のステップを目指して頑張っていきたいと思います。99年に存続危機の中 J2 に降格をいたしました。私どもと一緒に降格した J1 のチームはどこだかご存知ですか。ベルマーレと一緒に J2 に降格した99年のチーム、浦和レッズですね。小野選手をする浦和レッズが一緒に J2 に落ち、その後だいぶ違う歴史を歩んできましたけども、くしくも、この20年目の開幕、2月の金曜日です、21、浦和レッズとその記念すべき試合をやることになります。ぜひ、ご出演いただいてですね、またベルマーレに、皆さんの報道を通じてパワーをいただきたいと思います。よろしくお願いいたします。
続きまして代表取締役社長水谷直樹よりご挨拶申し上げます。改めまして皆さんこんにちは。本年も何卒、よろしくお願いします。本日お忙しい中、お集まりいただきましてご参加いただきましてありがとうございます。先ほど、20周年の、お話をさせていただきました。本当にの大切な1年にしたいというふうに思いますし、多分今年は本当に進化が問われる1年になるだろうなというふうな、そのような覚悟を持ってみんなで歩んでまいりたいというふうに、思っております。昨日選手、スタッフ、フロントのスタッフ、アカデミーのコーチ集まって、今日から始まるよというミーティングを行いました。その中で、今年はですね、私からなぜ報酬を得ることができているんだろうということを選手たちにも投げかけております。それは活躍したから頑張ったからっていうのが多分大きな評価にはなるんですけども、それを見に楽しみにしてくれる人がいて、その人たちが、入場料収入を払って来場いただいて、シーズンチケットを買っていただいて、またはファンクラブ入っていただいて、またはスポンサーになっていただいて、その姿を見たいから、そういうふうに期待をされているから、そういうようなお金をいただいているんだよという話をさせていただいております。なかなか、難しいことがたくさんある中ではございますが、我々が一つになって一体感を持って、プレーすること、献身的なプレーをして湘南スタイルを見せることを楽しみにしている人がいるから、我々そういうことに取り組んでいかなくちゃいけないと、練習から取り組んでいかなくちゃいけないよという話を、させて、もらいました。本当にしっかりと明るく務めていきたいというふうに、思っているところで、ございます。ちょっとですね、思い出しますと、実は2003年の1月19日、同じような新体制発表会が行われました。僕は2002年の、冬から、強化部長をやらさせてもらっていて、その時初めて、皆さんの前でお話をさせていただいたんですが、こんなにたくさんのメディアの方いらっしゃらなかったのを覚えてるんですけども、その時、実は一緒に登壇したのが、石原直樹でございます。そんなことを思い出しながら、今年またここで、同じとこに登壇していることに何か縁を感じながら、一緒に歩んでいきたいなというふうに、思います。本年も何卒よろしくお願いします。続きまして、スポーツダイレクター坂本浩二よりご挨拶並びに新加入選手コーチの紹介をさせていただきます。皆さんこんにちは。今年もスポーツダイレクターを務めさせていただきます坂本です。本日不在にしている選手もいるんですが、新たに13名の、選手が、加入してくれることになりました。レンタルから復帰する選手を入れると15名が入れ替わるような体制になりましたけれども、私自身は非常に彼らの昨日今日と練習を見ましたけれども、非常に今シーズン非常に楽しみだな、とワクワクするなという感じで気持ちでおります。今シーズンチームを作るにあたって、毎年言ってますけれども、2つ僕の中で大事にしたいものがありました。1つはやはり競争力の高い、誰が出るか分からないよというようなチームに作りたいと。本当に、日々の練習を大事にしてきている湘南ベルマーレですので、やはり日々の練習で良かった選手、本当にひたむきに一生懸命やっている選手がゲームに出るという原点を思い出しながら、とにかく競争力の高い、チームを作りたいというふうに思いました。もう一つは、選手によっていろいろ置かれているシチュエーションというのは違うんですけれども、やはり湘南ベルマーレに来て、プレーしたい、何か意欲を持って今年のシーズンに臨む、そういうような、モチベーション、意欲を持っている選手を、なるべくオファーをして、なるべくというか全てオファーして、そういう選手に来てもらったと思ってます。ここにいる選手は特に、いろんなシチュエーションの中で今シーズン絶対に結果を残したいと、絶対もう一度この J1 のリーグで、結果を残して自分の名を轟かせて、もっともっと成長したいというような選手が揃ったと思っています。本当に私自身も、自信を持っていいクラブ、いいチーム、いい編成ができたなというふうに思ってますので、1年間彼と一緒に成長しながらやっていきたいなというふうに思ってます。今シーズン1年間どうぞよろしくお願いいたします。そのままでは選手の、紹介に移りたいと思います。去年は1人飛ばしてしまったので慎重にやりたいと思いますので、ゆっくりめにやりますのでよろしくお願いします。背番号3番ディフェンダー、真渡和明。川崎フロンターレから、移籍してきました、真渡和明です。
今回期限付きという形で移籍にはなりますが、先ほど坂本さんも言ったように、もう一度 J1 でしっかりと活躍するんだっていう思いを持って、あの覚悟を持って移籍してきたつもりです。言葉で言うのは簡単ですが、僕はサッカー選手なのでしっかりとピッチで示せるように、あとはそして若い子たちが多いので、今までのキャリア、いろんなものを経験してきました。そういうものをしっかりと後輩たちに伝えて、そして中堅としてチームをまとめられるように、頑張っていきたいと思いますので、今年1年よろしくお願いします。背番号11番フォワードタリク・エルヌジ。Hello, my name is Tariq El Younoussi. I am Norwegian football player. I played, I have a long career. Started in Norway, Holland, Germany, Greece, Azerbaijan, and Sweden. And now I'm here in Japan. I'm really looking forward to get to know the league here and first of all, to get to know the team and the staff and everybody. I had my first training today with the team and it felt really good. I'm confident in this group. It looks really good. Good experience in the team also, together with many young players. I'm looking forward to adapt and hopefully help the team to make progress. Thank you.こんにちは、私はノルウェーから来ました、タリク・エルヌユヌシと申します。すごい私は長いシーズン、戦ってきて、そのノルウェーという国からスタートし、ドイツ、スペイン、あのすいません、ドイツ、ホーランド、グリース、ギリシャ、アゼルバイジャンとやってきました。あとスウェーデンです。すみません、申し訳ありません。私の中ですごい長いシーズンを戦ってきて、ここで、このメンバーで今一緒にやれることをすごく楽しみにしていますし、湘南に関しては今非常に若いメンバーが揃っていることで、すごい、自分の経験を伝えたいということもあります。もちろんその中で、非常にこのシーズンを、楽しみにしています。今日初めてスタートトレーニングにスタートしましたんですけども、すごくいい雰囲気だし、私としてはもっともっと頑張っていかなきゃいけないなと思っております。よろしくお願いします。背番号13番フォワード石原直樹。こんにちは、石原直樹です。再びベルマーレでプレーする機会、チャンスをいただいて、いろんなチームで、いい経験してきているので、それをしっかり、プレーで、引っ張っていけるように、経験を伝えて、少しでも若い選手が多いので何か、吸収してもらえればいいなと思います。今年1年よろしくお願いします。背番号15番ミッドフィルダー福田晃斗。皆さんこんにちは。サガン鳥栖から来ました福田晃斗です。まずこの湘南ベルマーレに来れたことをすごく誇りに思いますし、嬉しく思います。先ほど水谷さんも言われてましたが、チームにとって大事な1年になると言われてましたが、僕にとってもすごい大事な1年になると思うので、本当に覚悟を持ってきたつもりなので戦って認めてもらえるように頑張りたいと思います。そして、僕は福田じゃないので福田なので、皆さん記者さんは書いていただけるとありがたいです。よろしくお願いします。背番号19番ディフェンダー舘晃輝。はい、日本大学から新加入の舘晃輝と申します。まず、プロになって初めてのチームが湘南ベルマーレで、非常に嬉しく思っています。大学サッカー界では本当に無名な存在であった私でありますが、このように評価していただき、湘南ベルマーレには感謝しかありません。
その感謝の気持ちを返していくためにも、日々の練習から一生懸命プレーし、一日でも早く試合に出て勝利に貢献できるよう頑張っていきますので、応援のほどよろしくお願いいたします。背番号20番フォワード岩崎優斗。皆さんこんにちは、背番号20番フォワードの岩崎優斗です。今年でベルマーレが20周年ということで、自分自身も、ベルマーレとともに、人としてもサッカー選手としても成長できる1年にしたいなと思っておりますので、今年1年間よろしくお願いします。背番号22番ディフェンダー大岩和樹。はじめましてベガルタ仙台から来ました大岩和樹です。とにかくチームの勝利に貢献していけるように、もう日々全力で、頑張っていきたいと思います。それだけです。よろしくお願いします。背番号23ミッドフィルダーバラダー明美。皆さんこんにちは、大宮 RD 社から移籍しましたバラダー明美です。自分にとって今年1年勝負の年だと思いますし、湘南ベルマーレもそういう年だと思うので、自分の力が湘南ベルマーレに加わって、いいサッカーができればいいなというふうに思いますので、全力で戦う姿をみんなに見てもらいたいなというふうに思います。1年間よろしくお願いします。背番号25番ゴールキーパー谷光成。アンダー23日本代表に招集されているため、本日は欠席となります。続いて背番号26番ディフェンダー畑大我。一応市立船橋高校から来ました畑大我です。本当は今この場じゃなくて埼玉スタジアムにいなきゃいけないはずだったんですけど、まあいられないってことで、逆に白帯からこうチームの活動に参加できたのをプラスに捉えて頑張っていきますので、よろしくお願いします。背番号27番フォワード若月大和。1月9日に、クラブのホームページで、リリースしましたように、本日、海外移籍を含め、移籍交渉中ということで本日は不在となります。続きまして背番号29番ミッドフィルダー三幸秀俊。皆さんこんにちは、レノ葉山口から移籍してきました三幸秀俊です。あんまりこういう会見では話をするのは得意ではないんですが、浩二さんに面白いことを言えと言われたんですけど、なかなか面白いことが見つからなかったので僕の少し特徴だけ話させてもらいます。僕は、J2 で2年間怪我なくプレーすることができて、この2年間を自信に変えて、J1 に初挑戦します。初挑戦じゃないか、興奮の時に1試合だけ出たんですけど、なかなか安定して出れなかったので、自分の中では初心の気持ちを持って戦っていきたいと思います。みゆきがいたらうまくいくなとか、みゆきがいたらチームが勝てるなって言ってもらえるように頑張っていきますので、よろしくお願いします。背番号31番ゴールキーパー堀田大輝。皆さんこんにちは、福島ユナイテッド FC から加入します、堀田大輝です。まず、湘南ベルマーレの一員として今シーズン戦えることをとても誇りに思います。自分自身の成長が、チームの力になることなれることを信じて、日々のトレーニングから覚悟を持ってひたむきに頑張っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。続いてスタッフになります。コンディショニングコーチ佐藤博史。今年からコンディショニングコーチを務めさせていただきます佐藤博史です。チーム選手のために全力でサポートしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。佐藤はコンディショニングコーチという名前ですが、フィジカルコーチの役割を担うと思っていただいて問題ないと思います。よろしくお願いいたします。以上で、選手スタッフの紹介を終わります。続きまして監督の浮島民よりご挨拶申し上げます。こんにちは、
内島です。今シーズン本当に、ここにいる、一人一人特徴を持った、我々のフットボールに、力強く、貢献できる、選手が来てくれて、嬉しく思ってます。で、今シーズンのスローガンなんですけども、前進ということでプログレッションということに、いたしました。昨シーズン、夏まで、非常にいい、戦いをし、まあ、その後、難しい状況の中で、まあ、降格争いを、してしまったというような形の1年になったわけですけども、まあ、3歩進んで3歩下がるというような1年でございました。今年我々の覚悟としてこの状況からしっかり脱却をして、今まで築いてきた我々のベースであるサッカー、そしてクラブの力、こういうところから一歩確実に前進をして、そしてもう一歩確実に前進をしていく、そういう思いを込めてこの前進というスローガンにいたしました。はい。で、昨日シーズンスタートしまして、練習を開始しました。本当に顔ぶれが10人以上変わったことによって、まあ、選手からは違うチームにいるみたいだというような声も上がったぐらい、フレッシュな、スタートになりました。今年のメンバーは、そういう意味ではこの我々が、標榜してきている湘南スタイルというサッカーを、ここにある前進という部分でサッカーの面で一歩二歩レベルアップバージョンアップしていけるようなメンバーが32名揃ったと思ってます。みんなで一丸となって1年間いい戦いをしていい結果を出していきたいなと思ってます。1年間よろしくお願いします。それでは記者の皆様からのご質問をお受けしたいと思います。ご質問いただく際は挙手にてお知らせください。マイクをお持ちいたします。所属門とお名前をお知らせの上ご質問をお願いします。ではそちらの方お願いします。フリーランスの熊本と申します。選手の皆さんに、月並みですけれどもストロングポイントを教えていただきたいのと、あと改めて今シーズンの目標等はございましたら教えてください。お願いします。自分のストロングポイントは、サイドバックをやらせてもらっているんですが、攻撃的なサイドバックだと自分自身思っています。なのでこう前に行く推進力だったりとか躍動感、そういったものはこうチームに、チームの力になれると思っているので、そういうところを、グラウンドで見ていただきたいと思っています。はい。僕は、泥臭いプレーだったり、最後まで諦めない姿勢だったりを見てほしいです。僕は、いくつもポジションができるので、試合中にいろんなポジションもできますし、まあ、状況に応じたプレーというかポジションもできるので、はい、特徴の一つかなと思います。僕は、対人能力の高さっていうのを、ストロングポイントと思っています。僕は、運動量とゴールに向かうプレーが特徴です。今シーズンの目標は、昨シーズンなかなか試合に出ることができなかったので、今シーズンは試合に出てしっかり結果を残していきたいなと思います。僕はディフェンスなので、守備力をしっかり見てもらえたらなと思います。チームの失点を減らせるように頑張ります。I'm a team player. I'd like to help the team. Hopefully I can also score some goals and make some assists.
That also will help the team. 自分はもうチームの一員に常になることです。そして、まあ、もちろん、点を取ること、そしてアシストをすることが自分 の, あの役割となっております。よろしくお願いします。自分は中盤をやらせてもらいたいと思ってますけど、特徴はパスでチームのリズムを作ることです。できれば自分のパスを見ていただけたらなというふうに思います。僕はウィングバックやらせてもらってるんですけど、スピードと誰にも負けない運動量がストロングなので、そこを全面に発揮してやっていければいいかなと思います。僕は中盤をやらせてもらってるんですけど、チームのリズムを作ることと J2 で9アシストを記録できたので、それを超えれるように頑張りたいと思います。僕はゴールキーパーをやらせてもらっているのですが、至近距離のシュートストップと左足のキックがストロングポイントです。よろしくお願いします。他にいらっしゃいますでしょうか。ではそちらの方よろしくお願いします。湘南ケーブルネットワークの井出と申します。福島監督と坂本ダイレクターにお伺いしたいんですけれども、今期の補強で各クラブキャプテンを経験された選手数名補強されていますけれども、そこの狙いがあるのかどうか、またそうした選手に対して期待することも含めてお話ししていただけますでしょうか。キャプテン経験者を狙ってというか、そういう選手を探していったわけではなくて、我々のスタイル、補強したいポイントにそういう、まあ、たまたまそういう選手だったっていうところはありますけれども、見ていただいた通り平均年齢25歳、まあ、J1 の中では非常に若い、チーム、若い選手が多いチームだと思いますので、そういうところに経験、特に経験をそう若い選手に伝えながら、ゲームをもっとコントロールしていきたいというところも岸間と話しながら、編成してきましたので、彼らの経験をなんとか生かしたいなというところで、まあ、たまたまキャプテン経験者だったというところあるんですが、とにかく経験のある選手をというリクエストもあり、そういう補強に至ったというふうに思っております。聞きますか。他ご質問のある方、挙手お願いします。よろしいでしょうか。この後ですね、懇親会にも個別にお聞きいただけますので、質疑応答をこれで終わらさせていただきます。それでは写真撮影に移ります。準備いたしますので、今しばらくお待ちください。
ただいま堀田選手が着用しているユニフォームがゴールキーパーサードユニフォームとなります。笑顔でお願いします。ありがとうございました。以上をもちまして2020湘南ベルマーレ新体制発表会見を終了させていただきます。この後は懇親会へと移ります。大変お手数ですがワンフロア下4階の扶養へご移動をお願いいたします。荷物は全てお持ちください。懇親会へと移ります。皆様大変お手数ですがこのワンフロア下4階の供養へご移動をお願いいたします。